はい、こんばんは。アキラの現場へこそ、ラスクラ実況です。今夜もお付き合いよろしくお願いします。はい、先ほど夕方のですね、臨時更新の動画で無事ロギアをゲットすることができまして、現在ですね、レベルが今、57まであったかな。はい、レベル57まで、育成することができました。で、能力解放の方もですね、ほとんどてかのスキルコストプラス以外は、ね、全部開けれましたんで、このロギアを使ってですね、今日はもう一つの今回の追加要素のあの強敵に立ち向かっていこうと思います。では参りましょう。はい、それでは今夜のコメミ集会はロギアのイベントダンジョンを回っています。俺さん、アキラさん、動画お疲れ様です。今回対戦ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。まさかあの状況から逆転されるとは思いませんでした。また鍛錬するので模擬戦してもらえると嬉しいです。ぜひまたよろしくお願いします。ということで、この間土曜日のですね、アリーナの模擬戦なんですけども、俺さんとやらせていただきまして、僕まさかのね、あのラスト1ポイントからの逆転でしたね。ベーランドが急に仕事したってやつで、俺さん、僕もすごい楽しかったです。ぜひまたやりましょう。ラクドさん、昨日ベイジー当たった。急いで周回してなんとかレベル67まで行って、とりあえず青岩急所狙い買い付けました。新薬持ってないから攻撃アップ系頑張って周回して覚えさせようかな。この検証はとてもありがたいです。ということで、無属性アタックレーズと、あとストレングスね、要するにスキルコスト11でどっちがいいんだっていうやつでの検証の結果なんですけども、まあなかったらね、攻撃アップ系つけてもね、変わらないよっていう感じでしたよね。うん、まあ参考になりましたら幸いですと。クリさん、コスト2でストレングス 20% 上がるファストブレイブは優秀ってことやなと。そうですね。うん、だからファストブレイブ何気にやっぱり優秀ですね。覚えるの簡単だしね。麦茶さん、アキラさん、こんにちは。おじいちゃんを育成しているのですが、剣の装備は専用装備以外で何かありますかね。それ以外はつけているのですが、剣だけは全く思いつかなくて、何かいいのがあれば教えてくださいということでですね、これね、ちょっと僕、調べてました。それがですね、まあ、いろいろあるんですけどね。いろいろあるけども、要は、まあ、まずスカーレットブレードね。うん、これは、レッドクリスタル交換所でもらえるやつなんで、今でも手に入るやつなんで、変えれるんやったら、まあ、これ、ダメージ上限は、プラス1500だし、無属性だし。で、ストレングス158ですからね。で、あとは、聖剣イオメディスですね。ストレングス101の無属性、クリティカル発生率プラス 5%。これは、ストーリーの中でのサブクエだったかな。オルダナ闘技場だったかな。そこら辺で、クリアするともらえるやつ。で、もう一つがですね、これ、麦茶さんちょうどドクストコラボから始めたんで、これ多分もしかしたら持ってるかなと思って。イベントの多分ポイント報酬でもらえるやつで、石神村の日本刀。ストレングスプラス95なんですけど、これも無属性で、無属性攻撃の威力を 7% アップしてくれるというやつなんで、これも結構使えるんじゃないかなと思います。参考にしてみてください。ロロさん、コメント失礼します。そもそもの検証の仕方が間違ってると思うんですが、なんで基本ストレングスアップスキルとダメージ倍率にかかるスキルで組めるんですか。同じダメージ検証するなら違うダメージ20アップスキルと検証するべきです。その上で総合ダメージ比較するとクリティカルの無でかなりの差が出るのでおかしいです。一発一発のダメージを見て検証するべきですということで、これに対してね、2件この返信がありまして、ノブさん、この人にまともな検証は無理。メスさん、せめてクリリス、クリダメ系を外さないと何かしらの参考にはなりませんね。英気もついてるし、ということで、ね、皆さん結構コメントついてるんだけど、クリティカル系に関して言うとね、まあそのエラーが出てしまうっていうので、まあ、確かに外した方がいいかなと思うけど、どっちにもね、つけたらんで、それはまあ同じ土俵だという考え方です。で、あと、違うダメージ20アップ系スキルと検証しちゃうと、ね、一緒じゃないですか。ダメージアップ系 20% とね、だったら。うん。なので、それだったら、単純にスキルコストの合計値が違うね。同じ20アップやったら、うん、例えばテラーメルスだったら、ね、スキルコストなんやけど、相手に状態上不明だし。で、それは単純にスキルコストが軽い、低いだけの話になってしまうんで、同じスキルコスト11で、違うアプローチでのストレングス、攻撃力をダメージをアップさせるっていうのに、と比較したいなと思ってさせてもらいました。わざわざ皆さんですね、ちゃんと見た上でですね、コメントしてもらってるんですけども、まあそういう感じで検証させてもらいました。マイクロポニーさん、体感としてコスト3で 10% アップぐらいなのかなと思ってます。アタックレーズはコーマ両方なので、だいたい12ぐらいの感じで見てました。純粋にコーだけで比較すると6ぐらいが適正かなと思うんですけど、実際はどうなんでしょうということで、そうですよね。アタックレーズは確かに魔法も乗りますもんね。それだけ考えると、やっぱりアタックレーズの方が有利な面はあるでしょうね。ただ、使いどころってなってくると、そのソーサラーであり、アタッカーであるっていうユニットってなかなかいないじゃないですか。そう思うと、まあ、どっちかだけに生かすってことを考えると、なんとも言えない感じですよね。はい。っていう感じで、あとですね、タさん、これね、コロナ禍での出産の方ね、いつもゲーム実況じゃない動画の方にも、ね、コメントいただきましてありがとうございます。
っていう感じで、まあ、またですね、コメントちょちょい溜まってますけれども、また残りは明日読んでいこうと思います。はい、それですね、今夜の本題、強敵との戦いなんですけど、こちらですね、バダル大樹海に追加されました、大樹海を蝕むもの、多くの人間を迷わせ、飲んできた迷いの森、その奥底、魔獣の叫びと共に何かが這い出すということで、こちら、僕今完全初見です。ツイッターとかでもね、いろいろ多分もうクリアした人の情報とかも出てるかもしれないんで、今日はツイッターも見ずにですね、完全初見でチャレンジしていこうと思うんですけど、まあ出てくるのは誰かっていうんですね。強霊獣パブラボリア。もうすでにイベントダンジョンの方でも倒してるやつなんですが、あれがめちゃめちゃ強いのが出てくるということなんで、まあ対策はできるかなと。で、要はあいつ、木なんで、木属性なんで、うん、炎の攻撃ができりゃいいんでしょ、要は。だからまあ、フレンドの強いディルモードをお借りしたい。今日この頃、いました。いました。はい。お借りして、で、こっちのパーティーをどうしようかなって考えたんやけど、こんなんどうかなと。うん。千空ちゃん連れて行きます。で、千空は、個性で、化学王国、自身が生存時仲間が使用した火薬、炎、氷、木、雷属性の特技の魔法の威力をプラス 20% ってことなんで、まあ攻撃用ですね、まあ、これで乗せれると、属性攻撃が。で、パブラボリアがね、多分木属性なんで、それに対してまあ炎がいいんじゃろうと。で、せっかくなんで今日はですね、まあ、ロキア。に注目してもらったか、ロギアのね、力を見てもらったらなと思います。で、特技とチョイスをね、一応紹介しておきますと、特技の方がナクシャスクロス、特技ね、中範囲の敵に貴族性の連続攻撃、確率で敵に毒を付与。ベクターラスト、中範囲の敵に貴族性の連続攻撃、確率で敵に病気を付与。で、パラライズダンス、自身を中心に広範囲の敵に貴族性の連続攻撃、確率で敵に麻痺を付与。最後がワールドオブラトゥー、敵単体に貴族性の強力な連続攻撃、腐敗または基本状態上一つよとなってます。で、今スキルセットはこちら、ほとんどまだ覚えてないです。全部開いたから、全部開いてそれはねつけてるけど、クリティカルアップとプラウドフォース、海岸線の派遣をね覚えてるだけなんで、まだなのでその辺は全然なんですけどね。一応連れてみましょう。で、専用装備を入れてます。聖樹の双壁、壁双剣か。聖樹の壁双剣、ロギア専用。自分の与える状態上の効果時間プラス 10%。状態上中の敵に対するダメージプラス 20%。だからここにもテラーメルスが乗ってるとかですね。さらにこれが、イベントの方のダンジョンで最後の、クリアした時のクリア報酬が、覇樹の思想剣。これが、ストレングスプラス152で、ロギア専用、物理攻撃時。確率で敵を暗闇状態にする。状態上の敵に対する物理攻撃でのブレイク値を少し増やすということで、まあこれは暗闇研究がね、載ってます。ってな感じで、あと装備、あと装備ね、一応これ、魔法を、まあ、てか、そうか、相手が貴族性で攻撃してくるから、この装備ちょっと変えましょうか。で、特に嫌なことはされないんで、麻痺だけを防ぎたいぐらいかな。なんで、難しいとこ、難しいとこ。獅子をつかさが持っている。ノルレアンの旗。ノルレアンの旗ちょっとお借りしましょうか。で、これで行きこう。うん。ロギアはね。んで、ザイクスも、同じようにザイクスも、トリシュラつけてますけどね。デバッファーザイクスはそのままです。スキルセット。っていうのが、まあ、テラーメルスがね、向こうが乗るんでね、同じように一緒にどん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 デバフを乗っけていった方がいいんじゃなかろうかっていう感じ。っていうつもりでザイクスを連れていくけど、これザイクスじゃない方がいい気がしてきたな。まあいいです。とりあえず行ってみましょう。はい。参ります。まあまあ、初見だからね。行けるとこまで行ってみようやという話です。お？なるほど、なるほど。これがバダル大樹海の中ということですね。魔獣たちが逃げていく。
貯めるな。貯めるね。で、まあ、これは多分あるか、ロダール港かな？港ですよね。すぐに調査のものが戻ってきましたね。なんだ？現時点では自分たちも状況がわからず、さっきからそればっかりじゃないか。魔獣は大地まで来てるんでしょ？悠長すぎるんじゃないのか。報告します。魔獣の群れはモリアナ大地にて進行を停止。その後、バタル大地下方面を警戒し続けている様子です。じゃあ、この見たに魔獣たちは来ないのか。断言はできませんが、現時点でその可能性は低いかと。まあ、なんかみんな安心したのか、これで。ねえ、あれって、はい、状況が変われば、港に魔獣が侵攻してもおかしくはないということでしょう。それに気になるのは、大樹海から離れてもなお、魔獣が警戒し続けているものは一体何なのか。とにかく、あの騎士たちに話を聞いてみよう。もしかしたら、あれが目を覚ましたのかもしれん。突然のおじいちゃん登場。あれというと、魔獣が恐れている存在が何なのか心当たりがあるのですか？もしかしたら、というだけじゃが、大樹海にいるのが奴なら、ことはこの港だけの話ではない。この大陸時代が危ないかもしれん。その奴っていうのは何なんだ？凶霊獣バブラボリア。かつてこの地に住まい、各地で暗躍していたある一族に守護獣として祀られていた悪しき呪霊じゃ。悪しき呪霊。悪い木の霊。それは生のあるなしに関わらず、すべてのものを負の力でもって腐らせ、弱らせ、滅ぼす。周囲に害悪をまき散らす存在自体が忌避されるもの。一度は、九段の一族に出た離反者の手で、放っておけば消滅するほど追い詰められたのだが。これ、ロギアのことですね。逃げ込んだ先の森が正気で満たされ、沼地と化した影響か、力を取り戻してしまったらしい。いや、大樹海から逃げてきた魔獣たちの様子からすると、もしかしたら以前よりも力が増しているかもしれん。これを放置すれば、近隣の人里どころか、大陸全体が荒れに侵される可能性もある。だから大陸時代が危ないって。だが、奴は海を越えられるような魔獣ではない。もし本当に復活しているなら、おとなしく他の大陸に。それじゃあダメだ。それじゃあ人は守れても、その人たちの帰る家や故郷が守れない。そうだね。故郷を守れるならそうしてあげたいよね。ああ、おじいさん、その魔獣のことを教えてくれてありがとう。みんな行こう。という感じで巻き込まれていくという感じですね。さてさて。で、バダル大樹海まで入ってきました。静かだな。本当にその魔獣がいるのかな？おじいさんももしかしたらって言ってたし、魔獣が逃げた理由は、凶霊獣ってのとは別なのかもね。ですが、大地の魔獣たちは私たちを襲っても来ませんでした。魔獣たちが恐れる何かしらの脅威が、この大樹海にいるのは間違いないでしょう。ああ、間違いねえ。何かやべえのが嫌がるぜ。君たち、あいつを探してるの？この声いつかの？ってあれ、ポックルの？オサだっけ？ね。そのあいつってどんなやつのことだ？森を腐らせる。気持ち悪い。木の化け物だよ。あいつ嫌い。だから閉じ込めてるの。でもそろそろダメ。森の外に出ちゃう。これって、おそらく、バブラボリアでしょ。俺たちはその化け物を倒しに来たんだ。そいつの居場所を教えてくれないか。化け物と人間の喧嘩。面白いかも。これについてきて。ボーン。という形で、誘ってくれるんですね。この辺でもう少しなんかね、セリフとか、音楽とかね、凝ってくれてもいいもんだなと思うんですけどね。こいつが凶霊獣、パブラボリア。ねえ、今すぐ逃げ出したいのは私だけ？いえ、
正直私もです。これは騎士団単位で相手をするような魔女ですよ。でもこいつをどうにかしないとこの大陸は。それにここにはティリアの故郷だって、まあ、そうですね、サメル村がそうですもんね。それにあいつも逃がす気はねえらしいぜ。来るぞ。キヤー、ま、そこはかとないモルボル感ありますね。あー、さて、ま、完全初見です。だから、とりあえずはいろいろやっていきましょう。ロギアを生かすためにはアヌラメルサ打っときたい。アヌラメルサ入れる。これが魔法んで、魔法ターゲット、うん、あ、これで結構入るね。入るので、ウルトラヤベーも打っときましょう。で、超ヤベーで敵の攻撃力を下げて、で、超ヤベー衰弱で入れて、んで、あとは黒尺火薬打っときましょうか。あとは、あ、なんかしげた、なんかしげた。大丈夫大丈夫大丈夫ね、大丈夫ね。よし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 、デバフが効いてんね、デバフが効いてんね。しかしやばいな、おい。そしてじゃあ、あとは今のうちに削れるか。てかこれいっぱい出てくるんだよね。いっぱい出てきて倒していかないと、本当の HP、 一番左上の HP は減らないってわけでしょ。全部入ってね、めちゃめちゃステータス変化しとんな。これで、これでいじめ抜けば、とりあえずこれで倒してるの。これを一体をとりあえず倒さんことには話にはならないの。待ってよ。これは入れ替わったら、入れ替わったらすぐにデバフ打たないあれよね。敵の攻撃上がってくるもんね。ちょっと待てよ。とりあえず殴るしかない。殴って、とりあえずこれで、これで、うん、ディル、借り物ディルモードが一番のダメージソースだ。あ、消えた消えた消えた。これで、あ、来た来たで、来たから、これをまた、ウルトラヤベーとかしていかなきゃね。とりあえず攻撃が怖いんで、ストレングスとインテリジェンスを下げていきましょう。まずは衰弱させてからの、からのアヌラメを打って、あ、2体いる、2体いるよ、2体いるよ。アヌラメルスって敵全体だっけ。アヌラメはだね、敵全体やろ。だからこっちにも超やべえを打っとかな。危ない。あれ、ちょっと必殺技使いますね。使っとこう。ワールドオブラ2。ういー、どうどう、減るの減るの、減るんで、あんまり減らない感じですか。はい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 、あんまり減らない感じですね。ウルトラヤベーとか使ってたらこれ、ま、MP 切れんぞこれ絶対。ウルトラヤベー使っとこうか。で、ドキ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 、ウルトラヤベーをこっちにも打っときましょう。さあ、よいしょ、いけいけ、これで燃え尽きろー。よしよしよし、こっちやな、こっちをちょっと集中的に、こっちを集中的にしましょう。んで、あ、来た来た、白来た。この2体出てくると鬱陶しいな。なあ、強敵は1人でやってくれ。で MP の回復が持たなかったら怖いな。まあいいや、とりあえず殴るしかないが、頑張って。なんか魔法してきたぞ、魔法使ってきたぞ。ちょっとああいうことしてくると怖いな。貴族性魔法を使ってくるね。一応これ用意しようじゃん。ファイヤーウォールを使っていこう。
とさらに衰弱させていかないとね。衰弱しているこっちは、こっちも衰弱している。いけるね、大丈夫だな、とりあえず大丈夫やな。はい、じゃあそれサルワダイで回復しとこう。よしよし、いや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 、片っぽ終わらしたい。いけ、はい、よし、片っぽとりあえず削りたい。うわー、あー、怖い怖い怖い。これ大丈夫なやつですかね、これ大丈夫なやつですかね。よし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 、ディフェンス効いてるね、効いてるね、効いてるね。まさかの病気になった。病気になるとは何ということでしょう。化学の万能薬をとりあえず先駆んで、ガラスのレコード。よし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 、あかんか、あかんか、こう、あかんか、あかんのかい。うーわ、ちょっと待てよ。これで召喚、とりあえず召喚。で復活液ロギア。よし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 、せめて本体出てこいや。本体まだ出てこいのかい。せめて本体出てこい。もうしんどいな、やっぱ。あ、こっち一体だけなってるね。この一体だけになっています。んで、アヌラ、あー、こいつは、どうしようかな。とりあえず、弱らしとこうか。攻撃が怖いから。衰弱させる。からの、アヌラメルス撃ちます。で、ロギアを生き返らします。活液ロギア。うわあ、このタイミング怖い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 。大丈夫大丈夫大丈夫、よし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 、体重の守り、体重の守り。今撃てた、今僕は。よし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 、本体来たか、本体来たか、これが本体か。待てよ、あーもう MP がねあるよ、くっそ。なんとかして、これで弱らしたい、これで弱らしたい。やばい、よいしょよいしょ、いけ、ワールドオブラットいけ。今いっぱいおったな、何体もおったな。これしんどいな、めっちゃ耐久戦やぞ、めっちゃ耐久戦やな。あーっとザイクスが追い気になられた。あーいけ、よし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 、めっちゃ時間かかるなこれ。収録時間長なっておりますよね。頼むよ。あー、しかも何体もいるな今。そそっとけそそっとけ、あーよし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 、いけ、あーあーあー、これで行っちゃうよね、行くよね。さあ先駆は行くわな。よしよしよし、やってくれ。てか、そうか、時間制限もあるもんな。いやー、これはダメか、きついか。はあ、あーやっぱダメか。はい、というわけですね、今夜は、キョレージュバブラボリア、新しく追加されました高難度ダンジョンの方をチャレンジしてみました、初見でですね。で、新ユニットのロギア連れて行ったんですけども、まあやっぱり時間かかるね。あれでも最後の一体だったないみたいなんですね。あの3体ぐらいできたんで、あれを倒さないと多分あれの次ぐらい多分本当の本体
と戦えるんかなって気がしたけど、かなり時間かかりますし、敵の攻撃もだいぶ強いんで、やっぱりデバフで終わらして、その間にやっぱ貴族性のやっぱディルボードだいぶ強いですね。ディルボード連れていくといいし、植物なんでね、多分僕普通にプラントスレイヤーとかあの辺乗っけていったりとかもいいかなと思いました。であとファイアウォール結構ブロックしてくれましたんで、その辺とか使うと意外ともう少し安定できるかな。うん、だからそれこそ、僕育ててないからね、バーンとかディルモードあとエリザかあの辺とか連れていったら、もう少し優位に戦えるところは大いにあるかなと思いました。まあそんな感じで、まあロギアのね、まあ能力の試し打ちみたいなところもありましたんで、またですね、ゆっくり、チャレンジしていこうかなと思います。で、明日はですね、このロギア、今日もですね、まあ、使ってみていろいろ分かったことありますんで、その使用感も含めてですね、おすすめスキルセットの話をしていこうと思います。それでは、明日の動画でお会いしましょう。ではまた。